さてさ、シャコルでございます。今日のこのブラドラの時刻はですね、朝の今5時57分ですよ。久々に朝日をね見ました。すごい綺麗でね、今日は天候がね非常に良くて、今日寒いのかなどうなのかなっていうことでちょっと外を見た時にね朝日を見つけまして、わあ素晴らしい。いざこう外に出てきていると、僕今半ズボン半袖なんですけど、まあちょっとひんやりとして、ただ寒いっていうよりかはひんやりとしているっていう感じでね。今おじいちゃんおばあちゃんたちも歩いてますけど、ランニングしてる人がほんと多くて、すごい今適温なんだなと思いますよ。そろそろ本当に長袖を出さないといけませんね。皆さんの、住んでるところにもよると思いますけど、セミの死骸を見なくなってきたんじゃないですか。それこそこうやって走ってるとね、たまにミミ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 っていう風にね、こうセミの存在を表現している鳴き声がたまに車に乗っていたり公園の付近を歩いていたりとすると、まだ生きてるよっていうような形でね鳴いているセミも見ることはできませんが声を聞くことはできて、でもね今年例えばベランダとか玄関とかでね、もうお亡くなりになっているのか、はたまたまだ必死に延命しようとしているのかっていう際どいセミを見ることはありませんでしたね。死骸の処理とかっていうことも今年はしなかったですよ。そういえばそれで言うと昔話なんですけど、昔住んでたマンションの1階のフロントロビーじゃないけど、なんかこう1階のねそのマンションのなんて言ったらいいんだろう、モニュメントみたいなところに全てガラス張りになってて、天井突き抜け型の中になんか誰も入る場所ないんですよ。誰もそこに入れることはないんですけど、石畳というか小石がバーってあって、なんか大理石みたいな大きい石がモニュメントとしてあるっていうようなマンションに住んでた時があって、そこにね夏になると天井突き抜けてて雨も入ってくるし、虫もいっぱい入ってくるような形なんですけど、そこにねセミの死骸が、埋もれていくわけですよ。埋もれていくっていうか、ちゃんと管理人さんがね毎日掃除するから死骸がずっとあるってことはないんですけど、なんかそれを1ヶ月間全部やってたかどうかっていうのは分かんないですけど、夏休みの自由研究としてその住んでるマンションのそこの変なモニュメントのところに虫がセミがね何匹、死んでいるかっていうのを調べる自由研究を昔やってたらしいんですよ。それこそ映るんですよとかで多分撮って母親が現像してくれてっていう形だったと思うんですけど、だから毎朝管理人さんが掃除する前の6時とか7時とかにね起きて写真撮って、今日は何匹死んでました、下旬になるにつれて多くなってきましたみたいなことを多分書いてるものだと思うんですけど、こういうのあんたやってたんや でそれが校長室に飾られてたんやでっていうのを母親から数年に一度このセミの死骸の時期になるとね世間話として母親に言われるわけですよ。それを作成した本人はその変なモニュメントも覚えてますし、写真を撮ってた記憶はあるんですけど、しっかりとそれを自由研究としてやっていたんだっていう記憶は定かではなくて、だいたいそういう話題が母親と出るときは、僕が虫が嫌いだっていうことが何かしらの世間話で出たときに、それでもあんた昔はそうやってセミの死骸とか調べててんでっていうような話をされると、今更そんなこと言われても虫は好きになれないし、そっかって話はいつも終わっちゃうんですけどね。さあ、時刻は6時11分になりました。本当に今日はいい天気になってくれそうですよ。で後ろに多分今太陽があるんでしょうね。すごいなんか
照らされてますよ。そろそろ皆さんも全国的に衣替えが必要な時期になってくると思いますので、体調管理気をつけてお過ごしください。では、しょくらでございました。また明日。バイバイ。